り直せ。よいしょ。帰らずの星3面、もう一回頑張りたいと思います。ぴょんぴょん。よし。でもさっき、ほぼゴールみたいな。ほぼ、行きかけたみたいな感じだったからね。今回もこれで大丈夫だとは思うんですけど。うん。そうして私は役に立たない。よいしょ。えい！グー！ちこまだれ？てや！エバラのこまだれ？おいて！よし。エクマット、イキマット。さっきみたいに行けばいいんじゃないの？ダメなの？何チャレンジ？左からさ、水柱で行けばいいんじゃないの？違うの？落ちていいの？あの、赤い人。おいしょ。まあいいか。置いてこう。この世のすべてはあそこに置いてきた。味のルピーがひどい。乗りますよ。えい。上に参ります。3階食料品売り場。3階に食料品売ってるデパートとかないよね。だいたい地下1階だ。地下1階。3階婦人服売り場。下着コーナーです。婦人服でも2階とかだよな。3階なんか男性用のなんか、なんだろう、ブリーフとか売ってる感じなイメージだけど。ピッピッピッ。最近でもデパートらしいデパート行ってないですね。デパートらしいデパート行ってないというか、お外に出てないですね。お外に出て。いや、ゼルダ面白いなー。よしよし。よし。行きましょうよ、行きましょうよ。イヤッホー！イヤッホー！マンマミア！よいしょ、オッケー。よし。下から来たらいいのにね。来れないのかな？こうやって来るしかないのかしら。ね、ここから来たら早そうじゃない？ほら。イエーイっつって。ここ最初の入り口んとこだからさ。ね。ほら。よいしょ。ハート減ってるし、一応。よいしょ。取っとくか。よいしょー。こんにちは。行きましょう、行きましょう。あ、ごめん、間違えた。あ！やったー。ゴール！ゴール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 ！帰らずのうち、パート4！ パート 4！ パート4とは。これ絶対ボスだよ。また目玉みたいに出てくるのかな。うわーおー。あら、荒川。荒川。でも絶対強いでしょ、これ。弓で撃つのかな？あ、これいた。これ絶対ビリビリするやつ。えい！やめる少女じゃいられない。ほっ、おっしゃ、当たった。ちょ、またこれビリビリするやつ。まずいよ、まずいでしょ、まずいでしょ。オッケー。なんだ、ん、沈んだ。え、どうすればいいの？なになに、どういうこと？あ、これあれじゃないの、水柱で浮かすんじゃないの？違うの？違うのかな？石ぶつけんのかな？わかんない。頑張れ、頑張れ。とりあえず私にできることはなさそうだ。ほら、当たんないもん、ほら。ね、こうてさ。石は違うんじゃないかな？一応当ててみようか。あ、当たんない。投げちゃった、間違えた。そうそう、水柱さ、あの子に当てて、
ここで。そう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 、ほら。正解。あ、これ二段重ねだ。トーテムして、トーテム。違う、あそこだと当たんないから、あれさん。そう。グッジョブ、やるじゃる。よし、一発。二発。あ、これビリビリモードだ。ビリビリモード。わー、怖いよ。これ水光ってる。水も、水にも当たったら、感電しちゃうんだ。危ないね。逃げ場が少ないじゃないか。よいしょ。あ、また下行った。すぐ潜る。おいしょ。ナイス。よし。あれ、これ3段じゃない？持って持って。よし、ナイス。すごい動いてる、すごい動いてる。よいしょ、よいしょ、もうちょっと、もうちょっと、よいしょ。あ、また沈んだ。すごい、すごいピンクに光ってたね。投げて。よいしょ、よいしょ。ここにハート落ちてないかな。オッケー、さすがハートフルドレス。出てきた。またもう一段増えたんじゃない？うわー、いや、待って待って待って、これ水柱の上とかじゃないの？3人でちょっと足りないでしょ、これ。ほら、届かないよ、これ。もう訳がわからないよ。あ、これまずいですよ。危ない。ナイス。あー、水柱出すしかないんじゃない？うん。いやー、これはね、届かないですよ、トランプさん。いていていて、ここ登るってどう？ここ、そうそうそう、これ当たるんじゃないの？わかんないけど。えい、当たりそう。当たんない。うわ、オッケー。よしよし。あ、これしかも雷当たんないんじゃないの？無敵じゃないですか。ああ、よいしょ、応援されてる。よいしょ、やった。プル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 。じゃーん。あー、ルピー欲しい、ルピー欲しい。金が、金が欲しい。金だ、金金金。リンク氏として、リンクとして金が欲しい。金金金。おしゃい。さあ行きましょう。よいしょ。お疲れ様でした。さっきがボスだから宝箱部屋だよね。やっぱり。ゴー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 、まだれ。ここまだれ。炭水ワカメゲット。これでふさふさですね。チュッチュル。ということで、ご視聴ありがとうございました。またよろしくお願いします。